はい、どうもこんにちは、平塚 YouTuber しんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。すいません、今回ですね、あの名工義塾の篠宮店平塚篠宮教室、平塚篠宮教室にやってまいりました。今回はこちらのね、名工義塾さんにお邪魔して、いろいろ聞いたり、中を見ていったりしようと思います。よろしくお願いします。お願いします。個別指導なので、まあ、こういうブースがある学習塾ですね。はい、一応そういう風になってると、まあ、勉強への集中力とか質問のしやすさを売りにはしております。生徒は入った後ですね、コロナウイルスの関係があるので必ず手洗いと必要になるので、一応この中通っていただいて、でここは洗面所なんですけど、まあ、手洗いしてから。ここでそうですね。あとこれは平塚の広報さんにもちょっとお願いして、これで平塚市が出しているものを使ってもいいですかって言われて、使ってもいいよって言われたので、はい、ちょっと使わせてもらってます。はい、で一応終わった後はここは一応映像授業で使うブースになってますね。はい、映像授業は結構活用されてるんですかね。あ、そうですね、一応あのメインは中学生が今理科社会とかで使って、あとは高校生も使えるような形になってます、ね。はい、なので、まあ、それは選択で、まあ、基本的にはこちらの授業のブースの方が多くなりますけれども。はい、はい、席は何席あるんですかね、合計で。一応今のところ全部で27ですね。はい、27になってます。番号ちょっと飛び飛びになっちゃっておりますけれども。ああ、なるほどなるほど。はい、でここが、まあ、ちょっと生徒の様子になっているの、はい、座席表といいまして、はい、自分が座る席の番号とかがこう出ていますので、はい、生徒たちはそれを見ながら、入っていくような形になります、ね。あ、なるほど。で来たらここをとりあえず見て、はい、今日何番だっていうので行くって感じですね。はい、そうですね。でその後は、まあ、ここなんですけど、はい、まあ、どの塾さんが今よくやってますけども、まあバーコード、生徒が自分用のバーコードがあるので、まあ、それをここにかざすことによって、はい、保護者様に来た時間のメールが送られるような形ですね。まあ、来た時間、入った時間を必ず保護者に通知するという形になるので。なるほど。サボれない。遅刻もできないですね。なるほど。それも全て言ってしまいますのでね。まあ、安全もこう確かめて、はい、という形ですね。結構、他の塾でも導入されてるんですか。あ、少しずつやっぱりこういうの入ってきてますね。すごい。で、あとはまあブースがこういう形になってますので、ね、ここに入っているのがあって、先生たちが個別指導だと、はい、黒板がないなくなっちゃいますので、ね、ホワイトボード使いながら一人ずつこうセットして距離に対して一つの、まあ、ホワイトボードって形で。なるほど。感じですね。教え方としては基本的に勉強をしてて分からなかったら聞くっていうのが、そうですね、基本的にそう、先生一人で生徒さん3人なんですけども、まあ、まずは数番で生徒と授業というような形ですね。はい、で必ず自分で解かせてどれぐらいできたのかっていう時間を取りますので、うん、実際に説明した後この子に問題を解かせて、で先生はもう一つこちらの子の説明をしてっていう形で、それをこう繰り返していく形です。あ、そうすることで、まあ、一番は自立学習、はい、自分で勉強できるようになる子を育てたいっていうところがメインになるので、実際にそういうふうにね、勉強の仕方も含めて頑張っておいてもらいたいなと思います。はい、ありがとうございます。こっちは先生の、ここは先生の授業準備スペースですね。あそこに脚立があるのは窓が開いてます。あ換気のためにあるって感じですね。ありがとうございます。はい、この辺はテストの反響が、そうですね、あ、そうです、大体メインになるのが、まあ、近くの学校であれば皆さん聞いたことの名前かもしれませんけど、それでここの学校ぐらいがメインですね。で、やっぱりちょっと遠くから来る学校の子いますね。これは東川朝日の校舎、これ駅前の紅葉中学校ですね。はい、これは模試の結果ですね。はい、名前はもうこれ伏せてはあるんですけど、まあ、名工技術というのもいろんな教室あるんですけど、はい、自分のモチベーションとして3年生はもう今こういうのないですけどね、1、2年生が行った模試の時にうちの教室の子が今何番目にいるよという形で、まあ、それよりこう上を目指そうみたいな。これは全部近くって感じですかね。一応ですね、横浜川崎まで入ってます。あ、うん、なるほどなるほど、ありがとうございます。教室紹介はね、以上という感じになります。はい、はい、ここからですね、よろしくお願いします。江原先生にいろいろ気になることを質問していこう。あ、ありがとうございます。よろしくお願いします。まずどういった人が塾に通うと、結果が出やすいというか、おすすめなんでしょうか。
一応ですね、まあ、塾に来られる方っていうのは大体こう2パターンぐらいありまして、一つのパターン目としては、まあ、勉強の仕方がわからない、頑張ってるけど成績伸びないっていうことか、あとはまあ受験資格になったら受験対策をしたいっていう形が多いですね。一番多いのはやっぱ勉強の仕方、どうやったら成績上がるのかっていうのは分からないっていうのがありますからね。そういうのは特にこちらは自立学生でお話してますから、非常にこうニーズとしては得らせていただいては多いですね。はい、ありがとうございます。高校の倍率っていうのを教えていただけますか。はい、神奈川県の、そうですね、今現在は中3生の三者面談が終わった後なので、まだ正式な数字は出ていないんですが、実はね、神奈川県の教育委員会の方は11月27日に、はい、ある程度ですね、中3生の志望校調査をこう表にしたものを発表されてるんですね、はい、それはもう教育委員会のホームページに載ってます、はい、で一応ここにうちの教室からだいたい行きそうな学校は黄色く印つけてありますけれども、はい、ここが今希望している人の人数ですね。でここが募集定員です。はい、そうなってくると、まあ、仮に大磯高校は278人中、もうすでに300人以上来ていますので、倍率としては、本当は私が持っているものは倍率出てるんですけど、はい、まあ、1.1 超えてますね。1.18 ぐらいですね。はい、なので、例年よりかは、この高校行きたいって子は多くなってるかなっていうのはやっぱこう読めますね。なるほどなるほど。やっぱりどの学校が今人気があるのかっていうのはある程度これで分かります。まあ、実際これ知ってるか知らないかっていうのはね、意外とやっぱり情報量とさ違ってくるかな。そうですね、はい、ただまあ一応神奈川県の教育委員会もこれは希望状況であり正式なこう志願状況ではないので、そこは注意してくださいってことですね。っていうのはなぜかと言いますと、一応こちら側の方にまだ、この11月の発表されている時点ではまだ決まってませんよという人たちがまだおりますのでね、その子たちがどこの高校を選ぶ、まあ、今もう選んでるはずですけれども、選んだかによってはまたちょっと変わりますので、その点は注意をして見てもらえるとよろしいかなとは思いますね。はい、はい、というわけで塾の先生ということで、はい、興南高校は今平塚だと一番難しい高校かなと思うんですけども、平塚興南高校に行くにはどれぐらい勉強したらいけるんでしょうか。あ、まず、まあ、1、2年生の子たちにとって平塚興南高校に行くためにはまずは成績表を上げることが大切ですね。で成績表に関してはだいたい4.5 ってイメージですね。やっぱり4と5が混在してないと難しくなりますし、トップ校だとオール5でも面接等の関係とあるかもしれないんですけれど、落ちてしまうところができてしまいます。でそれとあと興南高校になりますと特色検査といって英数国理社プラス特色検査というテストがあるんで、そういうふうな対策もしていかないといけないので、学校の成績はもう当たり前に取れるようにしないといけないんです。特色検査っていうのは、これはですね、はい、英数国理社を全部こう混ぜて一つの問題を作るという形で神奈川県で今出してるんですね。トップ校ですね、はい、今この特色検査をこう受けるというようなことが必要なんですよ。ただまあ全部の高校じゃないんですけどね、はい、うちの高校はそれが必要ですという学校はそれがあります。なのでプラスアルファの勉強をしなきゃいけないですからね、やっぱり学校の勉強もしっかりクリアしておかないといけないですね。なるほどなるほど、はい、普通の教科と比べに加えて、はい、ごちゃごちゃに混ざったテストが別でついてきて、はいはい、 それも加算で見られるって感じですね。はい、それはいつ頃から始まったんですかね。神奈川県が同一でやり始めたのは最近なんですけど、ちょっと、もっと前から始めましたね。あ、はい、ちょっと詳しくその感じで数字だけは覚えてないんですけど、はい、ありがとうございます。はい、なので 1,2 年生の子はまあ平日部活があってもやっぱ勉強する時間を取らないとやっぱいけないですね。ただまあもう中3生に関してはね、もうこれから受験なので、中3生の子はまあ当たり前のように平日3から5時間ぐらい勉強するとか、やっぱり土日に関して学校なければ5から8は勉強するとか、5時間から8時間ですね。まあ、それぐらいのまあ時間、やっぱり時間ってやっぱりこれからの勝負になりますからね。それぐらいやっぱ時間稼がないと対応していなくなっちゃいますね。中学2年生の、はい、中盤ぐらい、2学期ぐらい、はいはい、で、はい、オール3とかだった場合って結構難しいですか。結構難しいですね。ただ2年生でオール3だとしても神奈川県の場合には3年生の成績表は2倍になるという特典があるので、そうなんですね。
3年生で仮にホールド5を取ってそれが2倍になってこう出されて、はい、それが成績になるかっていうところですね。ああ基本的に 1,2,3 全部の統括してみるって感じなんですかね。神奈川県は2年の最後の成績表と3年生 の, あの12月に出る成績表、この2つしか見ないんですよ。あ基本的には1年間分を見た合計の成績表を出す、ね、はい、はい、ありがとうございます、はい。親御さんが困ってるという状況で、親御さんの一番のそのよく言われることっていうのはありますかね。ありますね。私も人数少ないながら YouTube やり始めさせていただいたきっかけは、親御さんの悩みが一番がうちの子は勉強仕方がわからないんですよ先生、どうしたらうちの子勉強仕方わかるようになりますかねという質問が非常に多くて、それにお答えしようと思ってやり始めましたね。ただ時間だけを費やしている人もいれば、勉強の仕方がわからないから俺何もやらないって子もやっぱりいるんですよね、うん、だってやれって言われてもやり方わかんないもん。そうですね、うん、ただ親御さんに言ってみれば教科書読めばいいじゃないとか、うん、ノートに単語書けばいいじゃない、それもでも勉強の仕方なんですけど、やっぱりそれが正しいかどうかが判断今できないと、言い方悪いですけどメリットがないとやる気になれないって言うんですね、うん、だからそれはちゃんとした勉強の仕方なんだよ、メリットになって覚えられるんだよってことをやっぱりこうちゃんと言ってあげなきゃいけないかなと思っておりますね。そのためにやってるんですね。なるほど、はい、勉強の仕方っていうので結構悩まれてる方が多いって感じですね。はい、というわけでね、本日は名工義塾の懐かしの宮田さん、江原さんにお話をいろいろ聞きました。ありがとうございます。今日本当にあの実物の店長に会えて嬉しかったです。ありがとうございます。ぜひね、入塾希望の方といいますかね、はい、お問い合わせしてみてはいかがでしょうか。そうですね、地域の方でもし勉強の仕方に迷っている方がいたらぜひお待ちしております。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。